わしの名はアリストテレス、万学の祖と呼ばれておる。今回は崇城大学就職科について紹介するぞ。さあ一緒に扉を押し開こう。ここは崇城大学就職科じゃ。一体どのような就職支援を行っておるんじゃ？崇城大学就職科はですね、一般企業を希望する学生、それから、公務員を希望する学生の活動を手厚くサポートする部署でありまして、全国からですね、多くの優良企業がインターンシップの情報を、いただいておりますから、それから求人の情報、教員採用の情報だとか、公務員関連情報、これらの情報を崇城キャリア支援システムというシステムに載せまして、それを介して学生に提供しています。学生はですね、それらを自分のスマートフォンでその情報をキャッチして、それぞれの活動に活用していくと。情報提供以外にはですね、授業時間割の中に就職関連行事というものが設定してありまして、その枠を使って例えばグループディスカッション講座、それから公務員対策講座、時には女子学生対象にメイクアップ講座等ですね、開講しまして支援を行っていると。今回コロナの影響もありまして、ウェブを使ったキャリア相談を実施して、少人数で3密を避けながらですね、相談を行って継続していると、こういう状況でございます。ふむふむ、その他にはどんなサポートをしておるんじゃ？まずはですね、通常であれば3月に大学本学が主催の合同企業説明会を開催しております。毎年300を超える規模感で説明会を実施していると。そこに多くの学生が参加をいたしまして、その中の企業に内定をするという学生もですね、少なくはないと。次に個別説明会というものがありまして、3月の中旬以降になりますと、これも学内に来ていただきまして、個別の企業説明会を実施しています。で、多い月ですと50を超える企業様がですね、参加をしていただいておりますので、ぜひですね、学生にはそういった機会を活用してですね、自分の希望の進路につけるように、頑張ってほしいなと願っております。コロナの影響がありますので、少人数で3密を避けるとか、消毒とかマスク着用とかですね、そこら辺を十分留意して実施をしております。キャリア相談をですね、行っておるんですが、キャリアコンサルタント等のですね、資格を有した相談員が1人にあたり1時間ぐらいかけまして、エントリーシート、それから履歴書の添削ですね、それから面接の練習指導、こういったことについて1時間、年間通して約2000件は実績があるような状況です。コロナ禍っていうこともあって、経済不況ですので求人が減るんじゃないかというようなことも懸念されましたけれども、申し込みは今のところたくさんまだありますので、学生にしっかり動いてもらいたいなと思っております。これから崇城大学就職科はどんなサポートを続けていくのじゃ？今後の企業の採用動向というものは変化していくと言われています。新卒、大学生の一括採用だけではなくてですね、ジョブ型の採用だとか、多様な採用形態がこう導入されて、巷ではですね、通年採用というキーワードが出てきております。そこで大学生が一番重要なことはですね、より低学年から自分の将来に関しての意識を持つこと、そこの醸成ということが我々の課題であると感じています。ですから、音楽がモットーとしてますように、一人一人の手厚い支援というのがますます重要になるんじゃないかと考えておりますから、今後ともそこを忘れずですね、支援をしてまいる、こういった所存。これからも崇城大学就職科が学生たちの将来を支えていくんじゃのう。